さーて、今日もジョージくんがやってきましたよ。一日一言三カ国語講座へようこそ。今日のフレーズはいびきをかくですね。皆さんもよく使うでしょう。覚えておきましょうね。まず英語でいびきをかくという動詞は snore ですね。私はいびきをかくだったら I snore。 あなたはいびきをかいてましたよという時は You were snoring と言いますね。簡単ですね。中国語でいびきをかくはダフルと言いますよ。ダフル、覚えておきましょうね。ジョージの使える例文コーナー。 My dad was snoring so loud that I couldn't sleep。 意味がわかりますね。お父さんのいびきがとってもうるさいから寝れなかったよって感じね。My dad was snoring so loud that I couldn't sleep。 中国語もいきますよ。パパダフル很厉害。我昨晚没睡好。わかりますか？パパはお父さんのことダフル、いびきをかく、很厉害はすごいという意味。ものすごいいびきをかくお父さん。僕は昨晚、昨日の夜は没睡好、よく眠れなかった。爸爸打呼噜很厉害、我昨晚没睡好。皆さん覚えましたか？ snore と打呼噜覚えておきましょうね。それじゃあまた次回ね。バイバイ。